はい、どうも、丸山職人のゆうと。石井と。ケイトです。はい、ということで、本日の企画は、はい、ワンピースパック開封。じゃあ、まあ早速、はい、死に物狂いで、はい、ゲットした30パック、はい、出します、こちら。じゃあ、カット入れるから、リアクションしてね。はい。はい。うわー、ということで今回、はい、ワンピースのカードゲーム第4弾のパック謀略の王国開封していきたいと思います、はい、初めてやワンピースカード俺ので、まあね、対象年齢9歳以上ということで対象年齢クリアしてるということでね、大体そうでしょう。そうか、はい、ということで今回ね30パックゲットしてきたんで、はい、10パックずつ開封してですね、はい、うん、はい、買い取ってくれる金額で、うん、明日のご飯おい決まります。100円とかなるで。え、一番高いの何、こんな一番高いのは、うん、スーパーパラレルのサボ。詳しい、やっぱそれ何ぼすんの。5、6万ぐらいじゃん。ジョジョ円、ジョジョ円だ。それ引けたらジョジョ円ってこと。一人でジョジョ円。おもろない。なんか欲しいカードとかないので、俺はなんかちょっと調べたけど、ビビのおっぱいがグニグニってなってるやつがいいね。キモー。ええ、ここになんかドンカードって書いてるからね、これドンチンジャーと思ってるの俺。これ一種やろ。ドンチンジャー確定やん。ほら、でもちなみに今段ドンチンジャーいます。うわー、狙うしかないやん。いや、普通の開封動画の盛り上がりどころじゃないよ。とりあえず今日は、はい、もうここでひたすら開封していくということで、はい、明日の運命が決まるんで、ちょっと開封楽しみましょう。それでは本日の開封やっていきましょう。パー、一番好きなキャラクターはベルゴです。お前取るか、お前。チャンネル登録お願いします。はい、ということで、はい、では10パックずつ選んでいきましょうか。はい、どうする、これどうやって決める。もう別にまあ変わらんよ、もう分からんもん。いや、なんかオーラ取れる人おるやったら。そうよね、なんか覇気というか。怖いのはバラで買ってるから、レアリティ高いカードが全くない可能性もあるからね、うん、で逆に言えばレアがいっぱいある可能性もあるってことよね。あるパック感じです。ここ選んでってる。あ、めっちゃ感じてる。めっちゃ感じてる。何、何の能力者。これはね、全部コモンです。いやー、覇気感じてた。いやな、弱い覇気だけ感じれる。鬼コモン、これほんまに。鬼コモン、めっちゃ厳しい、めっちゃ厳しいコモン。これはい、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 もう、はい、運命決まった。いや、もうでもすごい時代よね。カード打ってそれが飯代にはなるっていう、はいはい、考えられへんよね。そうね、最近俺ポケカ見すぎてるのわからなってんねんけど、うん、カード1枚1000円ってめっちゃ高ない。普通に。そうやな、そもそもマジでまひってるな感覚。ほんま安いと思ってまうもんね。そうやね、万いってないって。なんか1000円で明日昼飯食えるから。そうやね、余裕で。ほんまや、普通に。え、こんだけだったら1000出せんじゃん。そうやね、ワンチャン。うん、ね、はい、もう普通にこう開ける。行くで、行くで。うわぁ、うまい人の味方や。こういうことか。一番カードきつかり方。ほんで、ワンピースカードの特徴として、どこにあるの？裏、一番後ろがレアのカードやけど、あ、はい、裏の背景が赤やったら、ほぼリーダーカード。真っ青。へぇー。リーダーカードの中にあるかもしれない。ない。でも、一番後ろだけ。リーダーカードはあの、普通のリーダーカードこれやから。え、これ普通のリーダーカード。それが一番後ろにあったら、パラレル。あ、うまいんや。なんでリーダーカードあんの？あんた、俺ないねん。ないねんけど。はい、黒。誰？何が怖いってさ、ルール知らんのよね。そうやね。せーの、誰？横綱ロッキーカルメル。横綱はもうな、関係できんの。いくね。せーの、プラブルプラブル。これやばいな、出る気せんぞ。やばい。せーの、サンジ。ちょっとサンジ出たんでいいですか。え、すいません、ちょっとすいません。どういう動画なこれ。なんで内側な、外じゃなかったっけ。あれ、内やったっけ。どっちやったっけ。どっちも書いてこう。だから内側やったっけ。いくで。はい、はい、せーの。あ、これはですね、リーダーカードってやつ。ローズファンタジーキャノン。いくで。せーの。お、え、キュロス。ええー、ビビのシークレットやん。これおっぱいのやつではないか。それめっちゃ綺麗やん。え、これ俺売りたくない。一回見せばいいの。ちょっとトロ切ってみ。取らへんよ。めちゃくちゃリアやでな。あ、このサンジが言うのもあれやけど。え、ちょっと待って俺もうええぞ。あ、開ける、俺のやつ開ける。いや、まだ分からんから、バラやから。そうやで、行こう。はい、どんどん行こう。はい、じゃあ2パック目飲んで。何でやねん、何時の洗うの。何の洗うの。
9時に何のルーティンあんのお前この時間に切り抜き偉いのかじゃあ2パック目いきましょう。もうね、いちいちあのやってられないんでちょっともういいの出たら、はい、ちょっと店に行ってって感じ。おのおのね、はい、ボタマお芋あとかーし、うん、ガシおお。それそんな盛り上がらんよ雲のすがきおおやばい低いめっちゃ光ってる牛のコリーダコロシアムいいねでパウンドおブラックマリアはいデリンジャーはいジャックはいからのえ全然光ってるの全然メインキャラみたいなの出てこーへんねんけどえやばいこれ来たバナナマニア俺知らんのバナナマニアバナナワニ俺見たことないぞワンピースでバナナワニ3番目はいどんどんバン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 行くぞ、はい、お前ら目死ぬ気の可能性あるからね幸せパンチやばい俺リーダーあるわもうデリンジャいらんとりあえず表紙バナナワニですねおバナナワニばっかりやなお前はいビッグマモの炎あ佐々木や佐々木佐々木佐々木なんだ佐々木ワンピースカードってこんなんの全然そのさなんか波とかないんバナナに集めとこうやバナナに集めとこうか意外とレアの次行きましょうか次4ちょっとマジで飯壊れへんってしないってガチでお前らビビマジ奇跡ちゃうえぐいえ後ろかえぐい見て最後の後ろです何ハンガーさん来たハンガーさんと一本待つおもろしょっぽディオラハンガーと一本待つアッピースあカルメルまたチンジャオやチンジャオ行くでえぐないこんなんさ、ポンポン出るもんなお前、昼飯まで行こうかちゃんえ、これ高いえ、それはそれなんつかへんないねえだろこれじゃあめ5パック目ジョーラあ、3時出ましたはい6あ、3時出たはい、3時はい、3時はい、3時はい、バナナに光ってるうん、光ってるなえ、めっちゃ光っていいのじゃあ行こう何見たいせーのおあ、ドンキホーテルドブラミンゴめっちゃいいよ、イラストいいやん金になるそれやめて金としてみんなやめてえこれより高いかそれより高くないねうんうんほな、膝まぞかんがいいや何も出てない、これキロスの SR は欲しいよねいいことお一本松シャッテはダメ光ってるらしい、SR ちゃうかビオラ、おっぱいでかおっぱいがちょっと光ってるガチえ、強な引きのフラミンゴ3時かっこいいえ、めっちゃお金だねこれやばいやば俺お金やばいやばいほんま出てない7パック目か光ってんの SR やないいでよあ、俺も光ってるわ光ってない俺一回もパラレル欲しいよねでもシュガーえ、SR ちゃん BTS の BTS のシュガー出た出るかえ、でも得ゼロって何これ得ないってことや得なしやんすいカイドえ、すごいなみんなシュガーやいきますはいあと3はいバナナワニですね表紙見たれたこの危険なやつ弱いアピスあビビのリーダーカードやこのパラレルが欲しいんですよねどれなるほどあいきますやばいや金エモンおかがるし頃の金エモンあミスバレンタインいいやミキータミキータフランキーこれもうやばいってラスト最後やって知事飯食えるわしたシュガー食うわ砂糖食うね普通に赤来いわかないあーそう終わったチンジャオだうわ切らちゃうわディアマンテや佐々木ラオジ最後セニョールピンクねアマンドディアマンテ終わりまあでも爆死はしのげたってこと30パックでこれだけってやばないやばい結局何や集めるか強いやつをちょっと1回じゃあまあもう出てるヒジリからヒジリからいこうか見ていく SR シュガーからはい、はい、俺もそれはおるタイトル価格はい30円あっちゃうよ終わった SR シュガーで30円って俺もうあと期間でいいよいや分からん終わったキャラ人気とかもあるでお前誰おるチャカおるやろレア以下はね、はい、ほとんど値段ついてないですね1円だからほらいやついてんのあんねん
蜘蛛の巣書き、はい、はいはいはいありますね。蜘蛛の巣書き、はい、何50円。え、シュガーより高いよ。80円。今のとこ80円です。で、で終わり。ビジリ明日のお昼ご飯80円。鑑定駄菓子やて。何買えるコンビニで、あるの80円、駄菓子やん。いいならどうしよう、うん、俺さっき言っか。せやね、俺ビビあるからさ。あ、せやな。どうぞ。まずドフラミンゴの SR。 おー、これかっこいいけどね。イラスト、こちら100円。もう買ってんの。おにぎりやビジリ超えで SR3 時ほう250円。えめっちゃ人気やん。350円もう、はい。SR カイドウ200円。え、あっか、550円。でゴムゴムのレッドロック、はあ、150円。はいるな、それ。えと、あ、これがついてるわ。カポネベッジ、はあ、5円。705円。以上かな。705円。はい、昼飯食えるやん10パックで。じゃあ U のいきましょうか。はい、シュガーが30円。30、シュガー30円。はい、はい、ドンカードあるよ、ドンカード。どれ、 SR が なさすぎたな。あとつくのは、うん、もうビビのそれか。なんぼ、ビビのシークレットや。ビビのシークレット、はい、なんぼや。今買取ちょっと上がってますね。おい、期間限定買取価格、はい、600円。なんで待てんねんこいつに。ケイトが買った。どういうこと。はい、やめやめ。え、バナナオニオ1枚なめん。ゼロゼロゼロ。じゃあバナナにバナナと交換できんでしょ。そうさ、じゃあ5本でいいよ俺バナナ。うわ、じゃあ SR いっぱい引いた系統が強いってこと。へぇ、そうなんや。一応ドンカード調べてみようか、それ。うん、まあメルカリ相場で3枚300円とかで売れてるな。100円か。じゃあ100円換算ぐらいじゃない。ほな100円で。うん、で730円。あー負けた。何本お前。705円。2人700円の飯を80円で。あの、クソお世話になりました。そんな哀愁なかったよ。ほな、明日に。うん、はい、はい、ご飯食べに行きましょう。はい、バイバーイ。よっしゃ、どうしようかな。これらは買えるからな。何倍だっけ、2人は。730円、トップ。705円。俺、80円。おい。何買うの、ネットに来たの。ここのコーナー、実はお前手出せんとこやと思うけど、あんま見んとってな。言わんでいい。俺これで行こうかな。そうなん、即決。いや、うどん食いたいな。俺もとりあえず優先順位が高いの、これって。これやね。いや、しねばねばそばでええわ。おい、ヒントの差エグいて。行く、これで行きましょう。あ、回したら、はい、行けよ。兄ちゃん、昼飯80円。80円しか買われへんの、昼飯。有様です。不審者。麺食えんのお前。あ、いいやん。麺類、俺たち一緒やん。一緒やん、麺類。麺類。60もいってるやん、これ。締めすぎやって。豚麺行きたかった。6麺足りへん。どこまで、どこまで貧乏やねん。ちょっと辛い麺ですよ、これでちょっと。が、ご飯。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 これで、ゆるべしおみたち。はいっす。いいね、十分やね。じゃこれ。